どうも、てなです。前回の動画と同じ内容の告知です。もうだいぶ当日まで迫ってきましたね。9月1日、熊本県で開催される、熊本サマーフェスティバルに、私、谷崎も出演させていただきます。で、僕自身の出番は17時からの大食いステージになるんですけど、そこでの MC は元祖大食い王と同じの中村祐一さんがマイクを持ってくださいます。僕自身なかなかね、人様の前で大食いをするっていうことがないので、もしね、タイミングが合いましたら、ぜひ遊びに来てもらえればと思います。詳しい場所としては、熊本城のすぐそばの花畑広場っていうところであるんですけど、当日皆様とお会いできるのを楽しみにしております。で、本日の動画なんですけど、おそらく日本の人口の9割以上の方は好きなんじゃないですかね。角煮。というわけで早速、本日も作っていきましょう。じゃあ作っていきましょうか。それでは早速角煮の方から作っていこうと思うんですけど、全体の流れとしては、まずは豚バラ肉を下茹でして、でカットして、そして最後煮込むっていう流れでいきます。で、最後の煮込みの時に使う調味料自体も、もうほんとシンプルに醤油、紹興酒、ザラメ、ほんとこんな感じなので、でもって作業的にもそんな複雑なことはしないので、比較的ね、皆さんにもご参考にしていただきやすいかなと思います。ということで、まずは、このぐらいのでかいサイズの豚バラ肉をご用意ください。今ほとんどの方が、いやそんなもんあるわけねえよって思われたと思うんですけど、実際スーパーの対面コーナー、お肉の対面コーナー、あそこで結構オーダーカットもしてくれますんで、豚バラ肉を15センチ角、20センチ角ぐらいの2キロぐらいのブロックでお願いしますって言ってらしてくれますんで、わざわざ精肉店さんにね、お願いしてでも多分できるかなと思います。で、ちなみにこちらが全部で6キロ分ですね。おそらく調理中3割ぐらいは多分油とかで落ちると思いますんで、おそらく仕上がりとしては4キロないぐらい、そのぐらいになるかなと思います。では早速こちらの下茹でに入っていくんですけど、もちろんこのサイズのお肉ですんで、ご用意いただくのは、一家に1台、ズーン！そしたらたっぷりのお湯を沸かして、そこにネギの青いところ。そしたら豚バラ肉加えて、だんだん再沸騰してきましたら、この茶色っぽい黒っぽいアクだけお掃除してあげて、あとは浮いてこないようにちょっと落とし蓋して、で蓋をして、このままだいたい1時間から1時間半で、この時の火加減としてはふつふつ、ことことクツクツって感じかな。クツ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 煮込んでいく感じですね。今これで肉の臭みを抜いてるのと、あとこの豚バラの多すぎる油を落としてる感じです。そしたらこの退屈な時間を使いまして、ちょっと酢の物を作っていこうかなと思います。で、今回ご用意いたしましたのが、クラゲ、ワカメ、白魚、カニカマで、クラゲは今10分ほど水にさらして塩抜きで、ワカメも10分ほど水で戻した状態ですね。で、こちらのクラゲは中華クラゲではなくて、確かね、肥前クラゲっていう種類のクラゲ、これがうまいんすわ。ではまずこちらは水を切りまして、よーっと水気を拭ったら一つにまとめて、で、今回の味付けなんですけど、今回これがメインなわけではないので、もう寿司酢を使ってパパッと作ってしまおうかなと。調味料としては寿司酢、醤油、ごま油、いりごま、寿司酢と醤油を同量、ごま油適量、あとはいりごまパッパッパ、もう一丁いりごまパッパッパ、あとはさっとあえて、で密閉して冷蔵庫でキンキンに冷やせば完成。ただこれ寿司酢を使ってる分ちょっと酸味が柔らかいんで、僕はここにこの鎮香構図を加えたい。毎度恒例鎮香構図、Repeat after me、鎮香構図。あまり入れすぎると酸っぱくなりすぎちゃうんで、ほどほどに。では冷蔵庫で待機。で、こちらまだまだ時間かかりますんで、ちょっとこの時間を使いまして、ちょっと今回の角煮についての補足をしていきたいなと。実は今回この角煮も試作を12、3回作ってるんですよ。で、これが楽しくて、ぜひね、皆さんにも角煮の沼にはまっていただきたいなと思いまして。まずどんな角煮を目指すかによって全然調理が変わってくるんですね。ちょっとこちらを使ってね、ご紹介していきたいんですけど、まず大きな分岐点としてはこの3つなのかなと。厳密にはもっといっぱいあるんですけど。ね、も楽しいでしょ？で、煮込む前に表面をカリッと焼いてコーティングしてあげると、香ばしい香りがつくし、煮崩れしにくくはなるんですけど、その分表面がね、カリッとしちゃいますんで、ちょっと食感が生まれちゃうんですよね。だから焼かない方が柔らかくは仕上がるのかなと。
で、僕がやってるみたいに沸騰させながら茹でると、出来上がりの食感が、プルプルというかもうとろけるような食感に仕上がったんですよね、僕の場合。で、逆に沸騰させず、90度ぐらいをキープしてあげると、お肉の水分が止まらないんで、ジューシーというか、なんかしっとりと繊維がほぐれるようななんか仕上がりになったんですよ。で、この調味料を入れるタイミングを変えるかどうかなんですけど、実際煮汁自体の甘さを強くしてあげたりとか、もう最後しっかりとこう表面に煮絡めるようにしてあげれば問題はないのかなという結論に至りました。というのを踏まえて僕が今回どこを目指すのかというと、離乳食レベルでプルプルの角煮ですね。もうとにかく柔らかさ重視でいこうかなと。ということは、この後まず表面は焼きません。で、今もそうですけど、この後煮汁で煮込む時も沸騰させながらガンガン炊いてプルプルにします。で、この調味料に関しては、なんかタイミング変えるのめんどくさいなっていうのと、ちょっとした理由があって、今回はタイミング変えずにいきます。今日はこんな感じですね。うお、楽しくなってきたとかなんとか言ってる間にこちらの下茹でも終わりましたので、で、あれ1個増えたって皆さん思われてると思うんですけど、1個はご近所さん用ですね。まとめて作っちゃえと思って。では切っていきましょうか。ではいよいよここから本調理というか煮込みの段階に入ります。ではその本調理に使う調味料をせーの、こちらからお湯、濃い口醤油、紹興酒、ザラメですね。で、今回の量が 2.5 リットル 200cc200cc130g ですね。なんかちょっとここら辺がね覚えにくいですけど、大さじ小さじっていうか体積で言うと1対1対1弱って感じです。で、一応今回煮込み時間としては2時間を考えてまして、2時間なんでこの 2.5 リッターなんですけど、90分とかやと大体2リッターぐらいでいいのかなっていう感じでした。煮込み時間に合わせてこのお水の量はね加減してもらえれば。では煮込みに入っていきましょうか。そしたらフライパンにまずザラメで火にかけまして、まずはこのザラメを溶かしてカラメル状にしていきます。で、今こういう感じで綺麗なオレンジ色っぽい感じの色をしてると思うんですけど、これが完全に溶けきって、でちょっとね茶色っぽいというか黒っぽくなるまでやっていきます。どうしても今回豚肉をね焼き付けないんで、ちょっと香ばしい香りが欲しいんですよね。なのでこうしてまずはね香ばしい香りをつけていこうかなと。ちなみにこの作業を例えば酢豚のあんを作る時とかそういう時にもねこれ一回してあげると結構ね深みが出ますもんね。お、だんだん溶けてきましたね。こういった感じで。こんな感じで結構黒っぽくいい感じにキャラメル状になったら、ここで紹興酒。ただこれ結構バーッと弾けますんで、くれぐれもねやけどせんごと。で、一回こうやってザラメが固まっちゃうんですけど、また溶けてきますんで、そしたらお醤油も追加して、このザラメを溶かすようにしてまずなじませて、で、今このザラメを溶かすのと同時にこの鍋肌を使って今醤油をちょっと焦がしてるんですよね。より香ばしい香りがつくように。で、結構ザラメ溶けるの時間かかりますんで、根気強くじっくりじっくりと。で、ザラメが全部溶けきりましたら、ここでお湯で、この状態のものをもう一つご用意ください。僕と同じ量召し上がる方は。っていうのがですね、これ角煮同士が重なっちゃうとそこから煮崩れちゃうんですよね。そしたらここに豚バラ加えて、でもってここの先端とこっちの山になってる方をちょっと切ってあげるといい感じの落とし蓋。そしたらこんぐらいの火加減でじっくりコトコト2時間。ではこの時間すごい暇なので今回の付け合わせの準備と参ります。チンゲン菜はこの後ね塩茹でするとして、こちらは何ぞやというと、さっきもお話しした通り僕これ十何回って試作を作ってたんで煮汁がねいっぱい手に入ったんですよ。角煮の
その煮汁に半熟卵を漬け込んで1日置いといたものですね。今回はこの半熟煮卵でいきます。これはまた後ほど。ではこのチンゲン菜の下準備に参ります。まずは色の変わったここだけちょっと落としてあげて、で縦向けて根っこの方に切り込み、あとはこれを裂いて、これで準備完了。ちょっともうこっち定員オーバーなんで、ちょっとカセットコンロで、そしたら軽くお塩パッパッパ、沸騰してきたらチンゲン菜の茎加えて、まず茎を30秒ぐらい、そしたら全体加えて、茹で上がったらざるにとって余熱が入らんこと仰いであげれば完成。そしたらあと乾燥せんごとラップだけかけといて終わり。でまだ時間があるんですよね。あと30分ぐらいなので、パパッとスープでも作っていきますか。なんせ今我々にはこれがありますからね、茹で汁で。こちら表面で浮いていた油を除去して、こんな感じで、これ普段料理される方やったらこれラードとして、使ってもらったりとか。ではこっちのスープの方こちらに加えて、で今回の具材となっていくのが干し椎茸、たけのこの水煮、春雨、溶き卵ですね。でこの春雨はもうお湯で戻したものですね。ではこちらの干し椎茸と春雨の準備に参ります。まずは干し椎茸の硬い石突きだけ外して、あとは食べやすくスライスしてあげて、で春雨はちょっと細かめに刻んであげて、これら全ての具材を加えて、で椎茸の戻し汁も干しながら加えて、味付けは薄口醤油とオイスターソース。ちょっと味を見て鶏ガラスープの素で調整。味がバシッと決まったら水溶き片栗粉で軽くだけとろみつけといて、そしたら火にかけてしっかりと片栗粉に火を通してあげてから生卵、これでスープ完成。ちなみにこちらイメージ的には春雨をフカヒレに見立てたフカヒレ入り卵スープの間違いなく美味しいと思う。でこちらも煮込み終わりましたんで、はい、ご開帳。完璧ですね。ではここからいよいよ仕上げに入ります。で仕上げは何をするのかというと、ここら辺が分かりやすいかな。ここのところ2層になってるの分かります？上が油で下が煮汁。ここからはこれを強火で一気に炊いて、この豚バラの油と煮汁をこう乳化させて、でとろっとさせて、もう表面にしっかり煮絡めるっていう作業ですね。間違いなく深夜閲覧注意。では行きましょうか。しっかりダークマターになりましたら火を止めて、これで完成。ちなみにこれがビフォーアフター。いい感じに煮絡まってますね。ではこちらも同じことをしていきます。でよく皆さんテレビでこういう映像見ないですか？トロトロですよっていうこの表現。いやまあ確かにそうなんですけど、豚バラ肉ってここで3枚に分かれるんですよ、もともと。この123枚、僕からしたら甘いですね。本当に柔らかい角煮っていうのはこういう向きに切れるんですね。横向きではなく縦に。いややっぱ我慢しよう。後でのお楽しみ。ではここからいよいよ盛り付けに参ります。ちょっとからしを添えて、
豚角煮定食の出来上がりです。ちなみにこの乗り気なかったこの子たち、こっちはご近所さんですね。では実食編へゴー。というわけで無事に完成しました。角煮、もうめっさい香りするわ。っていうか我ながら今回盛り付けが下手くそですね。チンゲン菜も良かったんやけどね、卵の置き方が雑。いやです。まあ角煮が日本のものなのか中国のものなのかよく分かってませんけど、なんか中華っぽい感じがするけんチンタオ。はい、キンキンに冷えてやがる。では早速食べていきましょうか。では初手安定口の潤いと見せかけて酢の物。あ、うまっ。また中学だけとは全然違いますね。もうこの音を聞いてもらったらもすぐ分かると思うんですけど、もうパリンパリン。ものすごいね、食感は小気味良いんですけど、歯が弱い方、顎が弱い方はまずこれ噛み切れないでしょうね。まあ、ただ味自体の癖は全くないんで、今回のね、お酢とかお醤油をよう吸ってますもんね。んでこちらの白魚は、人工構造が強くて影が薄い。まあ、ただ一回冷凍してあるのかなこれ多分。なんか食感としてはね、柔らかくもムチムチみたいな感じ。あれ白魚ってこんなんやったっけ。昔食べた白魚の記憶が昔すぎてもう忘れた。んで海藻サラダは安定。しゃあ、ではメインいきますか。いやでも散々試作を繰り返してるんで、もう美味しいのはもう間違いない。いやもうこれよ。いや大げさじゃなくてこれなでかい塊でもほんまに一瞬で消える。もうこれまで作った肉料理の中で一番さよならが早いわ。マジですぐ消える。そうしたらからしたっぷりつけて、バリうま。これとこれにしようかな。んで卵1個添えて、チンゲン菜も1個添えて、このサイズ感で460円やったら1回の来店で3回頼みます。ハッピーセット。まあそりゃ合うよね。そしたら一晩漬け込んだ卵。これは見てもらった方が早いな。見えるかなこの半熟トロトロ加減。もう噛んだ瞬間弾けるね。もちろんもっと火の通った煮卵も美味しいのは美味しいんですけど、まあ、今回ね動画映え上ね、たまにはこっちスタイルのもいいね。ご飯完食ということで、はい、おかわり。ではですね、ちょっとめっちゃお腹空いてるんですよ。なので一旦ちょっと僕普通に食事します。ではまた数秒後に。よし、これが渡された。いや、っていうかね、チンゲン菜が若干まで硬かったですね。もうちょいかければよかったな。んでこれちょっと味変としてウーシャンフェン、これはちょっとだけ振って、
まっ。八角シナモンクローブ、この甘い香りがいいよね、ウシャーメンって。これは酒とよう合うわ。ちょっと一回飲みに徹しようかな。いや、お酒はもう満足ですね。なので一度ここのご飯を終わらせて、はい、完食ということでおかわり。そうしましたらまずこちらに乗せまして、いや、まあそりゃうまいよね。逆にこの組み合わせで美味しくない理由を僕は知らんもんね。っていうことで、これでラストですね。あ、見えんか。よいしょ。じゃあ、では参りますか。じゃあ、ラストスパート。ごちそうさまでした。いやー、うまかったね。うまかったけど、角煮はこんなにいっぱい食べるもんではないね。油がすごい。途中一回、あ、今回やばいかもってなった。危ない危ない。で、まあ今回こうやって角煮を作ったんですけど、本当角煮っていっぱい作り方があって、で、それぞれいいところがあって、本当に沼にはまれますんで、もしまだ料理はそれぐらいの角煮作ったことないって方がいらっしゃいましたら、ぜひ。っていうところかな。では今回この辺で終わろうかなと思います。ではまた次の動画でお会いしましょう。では。